行動経済学とか大事ですよ。ただしそれだけでも無理です。あの、ね、リーダーシップっていうのが大事なんですよ。これね難しくて、あんまり実は僕のね YouTube であんまり話してないんですけど、リーダーシップっていうのも長年かけて身につけるしかないものなんですね。でリーダーシップってどういうものかっていうと、これも相手の気持ちを読み取ってその人に対して好感を持てる人間になるっていうことが大事なんですよ。社長ってみんな独裁的にやられる人っていうのもそれはいいかもしれないんですけども、それってあくまでビジネスモデルが優れてたら独裁的にやって辞めたいと思うやつ辞めればいいで済むんですけれども、組織が巨大に超巨大になっていくときには独裁的にやってて超巨大になることはないんですよ。そんな独裁的にやってる一部のファンの人しか残らないので、まあはっきり言ってそんな人でもいいってついてくる人ってろくなやつがいないんですよね。また独裁的にやっててわがままにやってる人についてくるっていう人っていうのは頼りない人しかいなくなります、はっきり言って。なぜならば頼る人が好きなんですよ。そういう独裁者が好きな人っていうのは自分がなんだろう、しっかりした人っていうのはそういう人にはついてこなくなっちゃうんですよ。なので自分とは性格が真反対の人がよくわからないからついてくるみたいなケースが陥りやすいんですよ。なのでオールマイティーな経営者にならないためなんですね。今の時代独裁者じゃなくって社員の気持ちも分かると。ただし我々はこういう理由でこうだからこうやっていくべきだと考えてるからみんな俺についてきてくれ、これは構わないんですよ。つまり社員の気持ちを無視するんじゃなくって、社員の気持ちは汲み取ってくれる社長だなと思わせつつ、でも自分の主張はきっちり通してくるっていう、この人しっかりしてる、なんかこの人だったらついていったら儲けさせてくれそうだとか、なんか包容力があるみたいな、それがリーダーシップなんですね。なので皆さんファンの方って竹野内だったらなんかやってくれるんじゃないかって期待感あるじゃないですか。なのでしっかりしてることが大事だし、竹野内自体に稼ぐ能力を持ってるとか頭がいいんだなとかって思わせないためだとか、これってね暴走族のリーダーと同じですよ。そういうのを思わせる能力を持ってるから暴走族のリーダーって結構経営者になったら成功する人多いんですよね。暴力だけじゃなくって経営者になったら暴力振るわなくなるじゃないですか。そうなると残るものってリーダーシップだけなんですよ。なのでリーダーシップがすごく強い部分だけが残って組織を引っ張っていけるのっていうのはそういう人間ですと。はい。